豚肉って結構火がっつり通した方がいいんですか？いや、通さない方がいいです。硬くなっちゃう。鹿さんどこにいるのかな。結構いい気持ちだったんです見えます。けど、木がね、邪魔してね、待ってたんですよ。はい、上に上がらずに。でもね、どうしても木が邪魔して狙えなくて、で、木を避けながら狙えるポイント探したんですけど、はい、探してる間に、上に上がって向こうの方まで降りてしまう。やったんじゃないですか。やった？やりましたね。想像以上にびっくりした。本当に。さあ、あそこ見えます？鹿が。わかんない。わかんない？はい。これじゃわかんないよね。あそこね、忘れないように。忘れないように。行きましょうか。これで。あ、いた。お尻が見えてる。見てください。はい。おお。鹿さんが。ビニール袋。これ肉を入れるためのビニール袋ですね。はい。そしてウエットティッシュ。うん。それからこれが今日食べる肉をこれに入れて、はい。で結束バンドとゴム手ね、ウエットティッシュうん。でこんな感じなんですよ。おう。でこれが胸骨を切るノコです。へえ。それ専用のノコなんですね。そうですね。胸骨専用のノコですね。これなぜ専用かっていうと、ここが丸くなってて胃を傷つけないんですよ。うんうん。こうお腹に刺してゴリゴリゴリってこうはい。
やった時にこう胃を破かないようにすると丸くなって歯があると破いちゃって内野物が出ちゃう。内容物が出て臭いあものがー出て肉が汚染されるとへいうことなえんですよね。はい。これ山ちゃんの焚き火を見たかった。あ、そうなんですね。で網があるんですよ。はい。網持ってきてて、はい。その網で肉を焼こうかな。うん、了解です。やっぱり蒸らすんですね。蒸らすっていうか、その上にもこう細かい枝をそうですね。乗せて、こう、これはつきやすいですね。今日は。うん。あっという間。それはいいですね。何でもあるものを使う。鹿肉って結構火がっつり通した方がいいんですか？いや、通さない方がいいです。ああ、硬くなっちゃはい。わかりますね。僕、大体こう表面がこれぐらいで、それはもう自分の食べたいお好みで食べてもらいたいんですけど、う。はい。僕だったらこれぐらいでもう大体パクッといっちゃう。へこれちょっと食べていいですよ。え。はい。よいしょ。いい感じ。ちょっとでもいただきます。鹿肉。おー。うん、うまい。も今日取りたてのハツをいただきます。うでこれちょっとぜひ食べてもらいたいんですけど、うん。これが血管なんですよ。初のうん。心臓の太い一番太い血管、うん。これがホルモンみたいでうん。コリコリしてて美味しい。僕は美味しいなと思うんでぜひ、ハツいただきます。ハツ。これハツですね。めっちゃうまい。うん臭くないなんも。もう内臓系。取りたてだから血が酸化してない。めっちゃうまい。びっくり。うんこんなもんでいいのか。はいもう十分だと思います。じゃあ心臓の一番太い血管。心臓の一番太い血管いただきます。うん。ほんとホルモンみたい。そうコリコリしてね、コリコリして食感がいい。食感良くて美味しいんですね。うん。全く臭くないし。うまい。
塩かけたっけ？かけました、固め。固めですよね。塩だけですごい美味しい。ね、塩だけでも